よう、新入り。突然呼び出してすまん。実は、折り入って頼みがあってだな。あれは半年ほど前だったか、ヘンリル広報部から俺たち第一部隊の特集記事を組みたいという依頼があったんだ。カメラマンや記者などの外部協力者の手配についても合わせて依頼を受けていたんだが、まああれだ、すっかり忘れてたわけだ。ということで新入り、お前さんを本件の責任者兼記者兼カメラマンに任命する。以後任務の合間に第一部隊の連中に密着して、いい感じの素材を揃えてくれ。とまあ堅苦しい話はこれぐらいにしてたな。密着対象第一弾はこの俺、第一部隊隊長雨宮林道だ。いろいろ言いたいことはあるだろうが、これも仕事だ。よろしく頼んだぞ。どうやら全員いるようだな。これから予定が詰まっているので簡潔に済ます。大型種が作戦エリアに侵入した。可及的速やかにこれを排除しろ。戦場では悠長に回復している暇はない。くれぐれも慎重に戦いを進めろ。いいな。説明は以上だ。何か質問はあるか。よし、以上でブリーフィングを終わる。準備ができ次第始めてくる。さて、一応やりますか。人気の調整よろしく頼むぜ。これが俺の大事な相棒だ。こいつのおかげで俺は今ここにいられるんだ。任務終了だ。帰って飲むぞ。くぅ、仕事終わりのこの瞬間が最高なんだ。
どうだ、お前も飲むか、なんてな。もう少し大きくなったら一緒に飲もうぜな。この席は俺のお気に入りなんだ。まさか俺のビールが切れてるとはな。悪いな、咲夜。咲夜のやつこんなところに隠してたのか。写真はお蔵入りで頼むぜ。ここは撮らなくてもいいんじゃないか。いやー、悪い悪い。巻き込んじゃって悪いな。お前楽しんでるな。おい、今はやめとけ。これはかっこ悪いな。いいか、新入り、こういう時はとにかく逃げろだ。よし、全員揃ってるな。今日も引き続きよろしく頼むわ。
はい、そこちゃんと聞いとけよ。次の任務期待してるぞ。みんなにお手本見せてやってくれ。命令は3つ。死ぬな。死にそうになったら逃げろ。そんで隠れろ。運が良ければ不意をついてぶっ殺せ。ああ、これじゃ4つか。とにかく全員生きて戻れ。これは命令だ。いいな。よう、密着取材お疲れさん。しかしあれだ、撮影するお前さんも大変だったと思うが、撮られる方もこれでなかなか大変なもんだったぜ。ま、思いがけず楽しい体験だったと言っておこう。お前さんを責任者兼記者兼カメラマンに任命した俺の目に狂いはなかったようだな。ん？何か言いたげな顔だな。ああ、あれだ、今度飯でもおごるからな。これからもよろしく頼むぞ、ちぎり。